ます。皆さんお元気でございますか？元気ですかね？めぐきちはもう、まあ、この間熱出したって話をしてたんですけど、まあ、それ以降、やっぱり風邪はずっと引き続けてて、喉がもうカスカスですね。今回もちょっと歌を歌ってて。5回歌うとカスカスになりますね。1曲を。15分でカスカスみたいな。将来の歌のね、ライブとか生配信とかとてもできない。生配信やってる人偉いなと思うね。意外と生配信の度胸はないね、私は。別に顔さらすのも全然平気なんですけど、生配信って言うといつ頃したいがいいのか、誰がどこが一番すごいのかなと思っちゃいますよね。家でやってると変な顔されるしね、もう狭い狭い家だから、ここに来てやったらいいんですけどね。さあ、時間帯が夕方とか趣味の方とかあるからね、とにかく誰も一人も来なかったら寂しいなって気もするし、まあ多分生配をするときは予告して生配をすると思うんですけど、多分生配はまだ無理かなと思う。実力が伴ってないしね。そういうことでございます。まあエレカシでございますが、はい、扉というあの化け物青年がとにかく代表作と言われるこ の, あのアルバムから、これね結構聞いたら分かるかなと思うんですけど、1万回目の旅の始まり、これも難しいな、何がどうって言ってね、ちょっとユーフレットさんに文句をつけなきゃいけないんですけど、途中でね最後のサビのところのコードがねブチってねブチ切れちゃってるんですよ。灰色の海へ飛び込んだまでしか入ってなくて、1万回への旅の始まりからコードがないんですよ。だからちょっと予測して、あの耳こびじゃないですけど適当につけたコードで歌っちゃいますけど、今回いやそれは困るぞみたいな。結構エレカシの曲数多いんですけどね、ユーフレットのコードの中に。だからまあ結構コピーする人も多いんだろうと思うんですけど、いやそれはないでしょうみたいな感じ。だからもう非常に困ってますね。はい、というわけで、まあでも困りながらもやるんですけど、やらないともう次へ進めないからね。というわけで、まあ今回は、まあエレカシ扉から1万回目の旅の始まりでございます。よろしくお願いします。いけるかな、マジで。
1万回目の旅の始まり。旅なんか一回も始められないうちに死んでしまうそうな歌ですよね、やっぱり。いやー、きつい。きついし、コードわからないように弾こうっていうのがね、まあ、もそもそも むちゃくちゃな話なんですけど、まあでもだって、乗ってないんだもん、コードが弾かなくちゃね、歌わなくてね。1万回目の旅の始まりでしたね、もうちょっとね。取り直すと思いますけど、ちょっとしんどい、うん、かなりしんどいかな。もうちょっとこれは出すにはまだ早かったかもしれないけど、もうすっげえ練習してるんですよね。コードが書いてないんで練習しようがないんですけど、多分ね C と D マイナーでもそのままねベンベレベンベレずっとやってるんで、それで通して歌ってみましたが、まあいかがでございましたでしょうか。もちろんね昼間食べたもの戻ってきそうになってるんで、今もう大変よ。もう昼間珍しくてマックなんか食べたらさ、ダメだね、マックを食べると。はい、というわけで、まあ、今回はエレカシの扉の中からですね、1万回目の旅の始まり、不思議な歌ですよね。なんだろうかなって、神を持って神を探しててやっぱ見えなくなったみたいな、まあ、でもそのなんか輪廻の話もしてる、輪廻転生の話をしてるのかな、こう泳いで海へ飛び込んだ方が生まれ変わってみたいな、そんな悲しくてね、1万回への旅の始まりっていうのがね、1万回ぐらい生まれ変わるってことかなっていう深読みはするんですけど、割と今年とって宮本浩次さんのインタビューを聞いてると、割とあんまり歌詞そんなに思いつきで書いてるのそんなに深く考えてないみたいなことを言ってたんで、あんまりね深読みはせずにっていう感じですね。でもここら辺のあれだな、あの曲は扉あたりの曲は深読みするね。化け物青年もする、19世紀何があったかなみたいな、そんな感じがしよう。うん、なんだろう、何を考えていたんだろう宮本さんはみたいな、そんなこと思います。意外と作曲する作詞すると考えてなかったりするんですよね。名前は聞かないでね、宮本さんに言ってくれる、本当に聞かないでほしいから、聞かないでほしい宮本さんに言ってしますね。なんでこの曲作ったんですかは絶対聞かないでみたいな感じは本音します。はい、というわけでございましてですね、もうちょっと難儀した難産の1万回目の旅の集まりですけど、まあうまくいったでしょうか。さあ、それではですね、また次の曲でお会いしたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。それでは、まあ、お気が向いたらポチポチポチっとしてくれればありがとうございます。それをまあ見に来ていただければね、非常に嬉しいんで見に来てください。というわけでめぐりでございました。それではまた次の曲でお会いいたしましょう。バイバイ。